銃声を小さくするための装置。発砲を隠蔽するほか、突入作戦などで人質の聴覚を保護するためにも用いられる東京マルイ P90TR には、ソコムタイプサイレンサー標準装備。内部に特殊な吸音材を使用したサイレンサーが付属。エアソフトガンの発射音を抑えることができます。今回は、東京マルイ P90TR に標準装備されているサイレンサーを使用します。現在 P90 の方は、コンペンセーターを装着しています。
今回は近距離だったため、ブローバックの音が大きく、減音したのかわかりづらいですが、しっかり減音できてます。サバゲーでの接敵に多い、約40メートルでは、かなりの効果が期待できると思うので、野外でもできる環境になれば、野外でも音を比較します。計測器は使用しないと思います。